うん。盗んだ図面は明日戻ったら隙を見てルイの部屋に戻しとくわ。後で万一感づかれてもまさか一晩で王都のレラに見せたとはさすがのルイも思わないでしょう。目的は悟られないわ。なんかさ、ちょっと驚いてる。ルイのところにいた間は潜入くらい平気って思ってたのに、意外とそうでもなかったみたい。素性を話せる仲間ができて、姉さんにも会えて、そしたら急に疲れがぐっときた。一度危ないとこ助けられたし、私結構あんたに感謝してるかも。幸せ者ね。こんなことめったに言わないんだから。それね、ルイの部屋で話してた禁書の小説って、確かに同じの読んでるとこたまに見かけるわ。何が書いてあるの？ちょっと読ませてくれない？その世界の文化は全てが自由である。宗教や権威者の思想を広めるものではなく、誰もが好きなように作り、誰もが好きなように受け入れるのだ。その影響は世界中に広まることもあり、かつては平和の歌が戦争を終わらせることさえあった。へえ、いい話ね。歌が世界を変えたなんて。身分も種族も関係なく、全ての人に歌を届けられたらどんな世界になるんだろう。私たちニディア族はね、みんな嘘つきなの。昔は価値のない種族って言われてて、だから自分をよく見せるための魔法を身につけた。あなたが見てる私の姿も実は嘘。
他人にこびるだけの仮の姿なんだ。なんてね、嘘嘘、全部嘘。ありのままを晒すことが必ずしもいいことだとは思わないけれど、それでも自由はあるべきよね。この力が理想を叶えるためにあるっていうなら、自由を認め合える世界を作りたい。そして何があっても私は歌い続けるわ。みんなにそれを伝えるためにもね。神王が決する日にまた一日近づく。さて、競技会で戦う猛者たちに課せられる次なる課題が時期発表されそうな気配だ。今回勝ち上がれるのは、その時点で例の顔石に現れてる顔ぶれ、支持率上位わずか20名だけ。首の品評での評判もそろそろ広まった頃合いだろう。ここらで今の順位のおさらいといこう。まず第1位は不動の本命、人々を苦しめる海の怪物を仕留めた我らがフォーデンゲーカ。そして参加ながら2位は変わらず逆進類だ。しかし3位には総兵団長のギド様、さらには結局ルイ以外は政教関係者ばっかりだな。何を言う、素晴らしいことだ。混乱は静まり、また良き国に戻るだろう。良き国だ、そんなもん金持ちどもの意見だね。ルイ様の人気を見ろ、あの方こそ庶民を救ってくださる。息を潜めたままのルイ一派の動きも気になるが、今回の品評会で急に名を挙げた注目株は、小さいジョアンナに罪を告白させて巨大人間を倒した彼だ。確かにあれはびっくりしたからな。無名の若造が大出世だな。一気に20位入りだ。おお、小次さんよ。あいつどうなったんだ。確かちっちゃい人間の首を自慢してた。ん？ああ、グローデルとかって候補か。それがどうも消息がつかめない。戦前離脱かもな。口だけかよ。ルイの意を買ったルサンと恥だな。注目株は少年候補だけじゃないぞ。着々と支持を集めているのはキャゼリナ候補。王になったら金持ち全員を賞金クビにするってどえらい公約を立ててるらしい。いいじゃねえか。どうこうして金を独り占めする欲張りは、日々の安心もてめえで帰ってこったろ。当然どうぞ。意外なところじゃ、ムスタリ族の候補もいるな。おお、治療じゃ。この人物ビルガ島の出身だそうだ。あの異教徒の島、未開人じゃない、汚らわしい。やっぱり美しいミロ様こそ一番よ。思ったより多彩な顔ぶれが残ってな。次の競技の課題発表までもうすぐだ。金が鳴った。お待ちかね、王権競技会第2回戦の開会だ。まず現時点で顔石に現れている20名、おめでとう。諸君らは正式に1回戦の勝利者だ。皆様盛大な拍手を。ルイの姿を見ました。まともにやる気はないだし、乗っ取るって口ぶりだったしな。てかジュナも朝方から見かけないんだけど。上流陣から飛び込みの仕事だそうだ。まあ一緒にいるのを大勢に見られても面倒が増える。ではいよいよ彼らが次に挑む課題を発表していこう。今回候補者諸君に課せられるのは、ズバリ神器の奉納だ。神器だと？はいはい、ご安心を。ちゃんと説明いたしますよ。大事なことですから、皆様の心に残る美声でね。ではご登壇いただきましょう。案内役、歌姫ジュナ。これか。
仕事って。選ばれし英傑の皆様、次なる目的地はモンタリオ公国の首都、山岳都市アルタベリー。そこへ期日までに神器を持って集まっていただきます。この国には哀れにも聖教を拒み救いを得られない異教の人々がまだ残っています。彼らは時に魔力を持つ古く拙い道具を神の恵み神器と信じて危険な儀式に使い不安を広げている。皆様にそれを止めていただきたいのです。神器を彼らから引き離し、聖教発祥の地モンタリオ公国のアルタベリーへ、正しき神の身元へ届けてください。すべての英傑にブーンと我らが神のご加護を。活躍お祈りしています。いや大した金だな。うっかり心をつかまれかけるぞ。いかんいかん。2回戦が期限を迎える頃にはアルタベリーはちょうど秋のモンタリオ聖教祭、聖教祭は前夜祭と本祭合わせて2日間にわたり行われる形となっています。今年は数々の異教の神器をオーデン芸家がまとめて封印なさる歴史的な祭典となるでしょう。それを祝して歌姫ジュナによる祭歌の奉納も予定されています。ご期待ください。それでは諸君、現時刻をもって王権競技会第2回戦開始だ。異教の地から神器を取ってこいだと略奪ではないか。到底許せん。ムツタリ族の候補か。フォーデンもむごいことを思いつく。どういう意味？ムツタリ族はほとんどが異教徒だからな。心の支えを差し出せと言われたようなものだ。けど私らの場合、実際に何するかはルイの命令待ちよね。尺だけど。どの道アルタベリーへは行くことになるだろう。さらに東か。長旅だな。はあ、固くった。いくら聖教府だって当日の朝にいきなり来いとか非常識でしょ。そういう割には堂々たるものでしたけど。ジュナさん、ルイ様がお呼びす。あとお前らもね。初仕事みたいね。急に呼びつける男ばっかり。今戻りました、ルイ様。なんかグローデルの一件からずいぶんこいつらといますよね。運転手をこき使って問題ある？つうか聞きましたよ、聖教祭で歌うんすね。すげえっすね。ありがとう。でも喜んでいいのかしら。これってルイ様に対する牽制じゃない？私をずっと舞台に上げておくことで聖教祭手出しさせないつもりなんだ。かといって蹴ったら大舞台には二度と呼んでやらないんぞ。か聖教のクソどもが考えそうなことだ。恐れることなどない。今真に怯えているのはフォーデンの方だ。知っての通り次の課題は神器を持ち寄る。だが神と拝む者を誰が明け渡す。これは奪ってこいということだ。王の魔法に計画を乱され、お前に恥をかかせ、奴は愚かにも権威の回復に焦って自分からこちらのやり方に乗ってきた。もはやフォーデンは終わりだ。ならばせめて散り際を華々しく飾ってやろうではないか。どうするつもりですか？何？前から言っていることだ。フォーデンに死を与える。
王の魔法はどうするのです？いずれわかる。今は指示に従え。お前たちに頼みたいのはある特別な神器の入手だ。竜神の槍と呼ばれている。竜神の槍。竜って私たちの言うドラゴンね。確か興味深い伝承がある遺物だ。聖教祭に間に合うよう手に入れ、私の元へ戻る。いきなり大役ですね。新人に任せてよろしいんですか？無論他の配下にも別の神器を探させている。持ってこられないならば槍ともども用済みだ。だったら私がついていって見張るなら安心でしょ。神器の持ち逃げなんてさせないわ。えらくこやつらに終身だな。これって配下として最初の見定めでしょ。ルイ様の代わりに私が目と耳になるわ。いいだろう、任せよう。で、ルイ様、肝心のその槍はどこにあるの？あえて手がかりは与えない。探し出せ。戦いに優れるだけではないところを私に見せてみろ。期待しているぞ。同じ理想を持つ者としてな。何かご用？
さて。お兄さん。よっと。ほっ。なんだ。聞いた？なんだ？はっ。ルイの部下になれねえかな。ああ。いいな。ねえねえ。どうしたんか。なんだ。奪ってこいだと、あのむごい弾圧を繰り返すつもりか、成教不明。ご立腹だな。まあ、故郷が荒らされかねんわけだしな。さて、どう話したものか。許せないですよね。君は意外だな。聖教信徒じゃないの。神器とやらには詳しくないが、故郷を脅かされる痛みは俺もよくわかる。神器の品は我らにとって信仰の象徴、心の拠り所であり歴史そのものだ。土着の古い信仰にもたまに魔力を扱える道具があって、彼らに神器と呼ばれている。ただ今の魔導器と違って原始的なので危険なものも多い。少なくとも私はそう習ったわ。間違いよ。神器は原始的なんかじゃない。聖教が嘘を広めてるだけ。事実を逆さまよ。神器の多くは解明できないほど高度で、魔導器の方こそその拙い複製品。実物に触れたことがあればわかるわ。神器なんて呼ばれるのは文字通り神の遺産と思ってしまうような代物だからよ。君は歌姫だ。驚いたな。式典では違うことを話していた気がする。仕事は仕事。ただね、異教徒じゃなくたって聖教から弾圧を受けた人はいるってこと。その知識の深さ、それに弾圧。まさか君は魔法学院。どこである、あんな風に土足で踏みにじられてほしくない。神器が手に入れば何でもいい他の候補者とは君らは少し違うよう。俺たちだって探してないわけじゃない。だが正直、今は竜神の槍とかいう名前を一つ知っているだけでな。竜神の槍。その話を聞きたかったわけ。我が故郷の司法は随分と有名らしい。別に槍の話は隠し事じゃない。むしろ私は多くの人に見に来てほしいとさえ思っている。空気の澄んだ日にはこの場所からよく見えるんだ。我らの里は神秘の木に抱かれ、竜神が眠る島。海の向こうの島、ビルガ島のことか。内海に浮かぶ大きな島のことだ。住民のほとんどがムチタリ族で、王国全土で唯一聖教の布教が手つかずの土地だ。聖教を否定する気も争う気もない。私はただ信じてきたものを壊されたくないだけだ。それが立候補の動機というわけか。世界を変えられる気でいたよ、少し前までも。ほら、申し遅れたね。私の名はエディ。悪いことは言わない。竜神の槍は諦めたからね。渡すわけにもいかないが、そもそもたどり着けやしない。どういう意味です？ここからじゃ船が出てないからさ。他にも理由はあるが、とにかくよそ者が近づくのは無理だ。私の夢物語もどうやらここで幕切れだ。現実と向き合いさ、君らも考え直せ。
えず竜神の槍がビルガ島にあるってのは確かみたいね。船が出てないなんて本当なの？王国一の港町よ。本当だ。言われて思い出した。文化の違いや海流のせいでビルガ島への交易船はモンタリオ側からしか出ていない。モンタリオは内海を挟んで反対側だぞ。そこまで行って逆戻りして島へ渡るのか？とても期限に間に合わない。なら自力で内海を突っ切っちまえばいいじゃねえか。あ心配ご無用だぜ。ジュナさんのこと心配なのか？いや、浮ついた意味じゃなくてさ。うるさいんだよ。兄貴、あいつらのことまだ信じてねえんだろ。そんな短い付き合いで背中預けられるか。グローデルの件、あいつら本当にシロだと思うか？ならついていこうぜ。俺たちも兄貴の納得いくようにしたらいい。俺は兄貴についていくさ、どこまでも。生意気なんだよお前。これはまさか船みたいに水の上を進めるってこと？おうよ。おめえらが夜会に出払ってた間、ルイの凱旋者を舐め回すみてえに見れたからな。いろいろひらめいたってわけだ。もともとこいつは地べたの上だけ這い回る設計じゃねえ。そのための柔軟な関節を生かしてちょいちょいっとな。なぜだ？島へ渡るなんて話は今の今まで。おいおい頼むぜ。地図をよく見な。島は関係ねえ。もともとモンタリオへの最短経路は内海を突っ切ることだろう。はは、違いない。考えもしなかった。それに噂聞いたぜ。ここらの海には怪物が出るんだろう。なら船じゃダメだ。まさしく凱旋者の出番だぜ。ああニューラス、品評会見てないんだっけ？その怪物ならフォーデンが仕留めたみたいよ。すごい大きい首が出てた。ちょっとさ、まさかこれで行こうっての？あんたたち、どうして？そりゃ護衛っすよ。ジュナさん行くんだから。まして行き先は未開の島だし。せっかく張り切ってる新人たちを信用してあげないの？それとも信用できないのは私？ルイ様に言われてきたんですよ。ジュナさんでも上下の話は筋通さないと。俺たちがいたら困ることだよ。終わりだぜ。寝床が足りなくなら。心配すんな。俺と違って兄貴はかさばらねえから。うっさいんだよ。てか、こんなしょぼいので海出て大丈夫なわけ？嫌なら帰って構わんぞ。誰も頼んでない。まあよろしくな。せっかくの海だ、楽しく行こうぜ。参ったな。これは予想してなかった。連中、なぜ来たと思う？まだ疑われてるのか。だろうな。グローデルの剣、ずいぶん危ない橋を渡ったしな。まあこうなっちゃ仕方ねえ。出発できるようにしとくからよ。準備が済んだら声かけてくれ。
っと。出発か。ビルガ島はここに描かれている島のようね。何日ぐらいで着くのかしら。というか、よし、出発だ。ちゃんと進んでいる。大したもんだな。当たり前だろ。ニューラス様の技術力を信じろ。ビルガ島か。さすがに行ったことはないが、ムツタリ族が多く住む群島域、特別な巫女を中心とする信仰があるらしい。なぜあの島だけ改修が進まない。力で聖教父にかなうとも思えんが。あそこには聖教の歴史観を覆すような何かがあって、兵士にも見られたくないんじゃないかなんて噂も聞くわ。陰謀論かもだけど。竜神の槍か。交渉が必要だな。交渉だけで済めばいいがな。あ、簡単だろ。殺して奪えば。どうにもなんねえときはそうするけどな。またあんたたちは血なまぐさいこと言って。黙って、ルイ様の命令だし。そんなの分かってるでしょ。むやみに殺せばルイ様の人気が陰るぞ。いいのか。早く島に着かねえから。あいつらがいたら作戦の話もできないじゃん。諸君、聞いて驚け。例の少年候補が島の海峡を渡るらしいぞ。それも外戦車でな。本当に大丈夫なのか。怪物はいなくなったって話らしいが。これで無事ならうちの人もまた漁に出られるってことよね。いや、内海を突っ切ろうって命知らずが一人くらいは出るかと思ってたが、あの少年とはな。確かマルティラの漁師を引っ取ってたガキだろ。あるもんだろ。だがビルガ島は聖教府でさえ長年手を焼いてきた無駄付きの土地だ。さてどうなる。祭りは始まったばかりだな。一行を乗せた外戦車は、新たに水の上を行く姿を得て大海原へと漕ぎ出していく。目指すのはビルガ島。王国で唯一聖教が布教の手を伸ばそうとしない謎多き異邦の地である。しかも今回の旅は味方ばかりが乗り組んでいるわけではない。彼らを待ち受けるのはさらなる困難か、それとも。こちらニューラス。
ておきましょう。水平線に日が沈み、水面に星明かりが映り始めた頃、凱旋者は浅瀬の地へとたどり着く。底の見えない黒い海に潜む者たちは虎視眈々と獲物を狙っているようだ。しかし凱旋者に守られた一行は、凪いだ水面を眺めながら船旅の疲れを癒すことにする。でも、よし。新王が決する日にまた一日近づく。Thank you.
て。さて、凱旋者は海域に突如現れた砂の窪地、そそり立つ海壁にその足を止める。島や岩礁ではない、海面よりも低い高さにぽっかりと砂地が広がっているのだ。どこからも水が流れ込む様子はない。オセアナには万物の断りが正しく働かない場所が少なくないが、この海域はひときわ顕著だ。水面が割れ落ちるようにえぐれている。だがこの壮観な海の壁に気を取られすぎてはならない。怪物は海にもいる。引きずり込まれることもそう珍しくはない。すごい。ああ。おいおい、あれ、ねえ、ん？
おい。澄んだ水面が光を失い暗黒の淵へと変わる頃、凱旋者は暗礁の静かな地へとたどり着く。また一日の終わりが近づいている。夜の時間をどのように過ごすか、皆が思いを巡らせ始める。ひどい雨だ。じき嵐になるぞ。車体は持つのか。ちょっと酔ってきたかも。海の怪物を片付けてくれたことだけはフォーデンに感謝ね。ゴジラゴジラ。岩にでも乗り上げたか。地と外を見てくるぜ。あの兄弟、まさかこの大しけで寝てるのか。さすがパリパスの頭は鈍感で羨ましい。聞いたわ。パリパス苦手だそうね。二人とも育ちは最悪だけど、まるで優しいとこあるのよ。私のこと何度も命がけで守ってくれた。いつだったかお礼をしたいって言ったら、あの二人、歌がいい、あんたの歌が好きだからって顔真っ赤にしてた。日陰者のユージフがパリパスの悪口など滑稽か。え、そんなつもりじゃ。くっそ、寝心地最悪だな。ねえ、さっきのでかい揺れ何？あ、何この揉めてる空気、何の話。槍を手に入れる話よね。俺らに隠れて密談ってこと。なあ兄貴、探ってねえでもうはっきりさせようぜ。いやいいだろう、グローデルの件兄貴はまだ疑ってるってさ。俺たちが疑うようなことルイ様が見過ごすわけない。騒ぐ必要ないんだ、真相がどうだってね。けど確かめたくてさ、ジュナさんが敵になったのかどうかだけは。あんたたちね。うわあ、出会った。外見ろ、バケモンだ。バケモン、早く甲板に来てくれ。何が起こってる。準備は。嘘だろ。どうするか。
な時まで誰でも助けますってか。兄貴、今よ、早く。無事か、兄貴。カッシを作ったなんて思うなよ。俺たちは正面から行くな。邪魔な腕は俺たちが引き受けるだな。奴をやらなきゃその道終わりだ。今回限りだ。ほらこっちだ。今のうちよ。あの気持ち悪い足のいくつかは俺たちが引き受ける。その間にお前たちは本体と残りの足を潰せ。こんなとこで共倒れは絶対ごめんだから、とっとと終わらせるぞ。このままじゃ外戦車壊されちゃうよ。あのぶっとい足なんとかできないの？王者の魂はここに。これを使えば。頼りにしてる。今の俺は合わせていくぞ。私の力もこいつで。ありがとう。ありがとう。感謝する。大丈夫、やれるよ。連携しよう。もっと行くぞ。イカズチよ。状況を確認する。見よ、我々の結束は強雷の力よ。続けんベルグの攻撃が弱点に命中。大技いくわよ。やってやるんだから。やめときましょう。私が守る。貴族として悪は正す。やれやれ。聖なる光よ。本物の一緒に行こう。頑張って。とどろけ。一気に攻め。これで戦いやすくなるかも。この式。ここここここ皆の力を貸してくれ。とどろけ。特別に踊ってあげるわ。お代は死ぬほど高いけど。この力で豪華よ。最善を。この力なら存分にやれ。備えは必要だ。頼りにしてる。返してくるよ。すまぬ。ハズル傷だ。ハズル傷だ。連携しよう。お願いね。イカズチよ。相手をよく見る。仲間と共に。これ行くぞ。ゴーラだ。特別に踊ってあげるわ。マスクのダンサー。ここまでしなくても。合わせましょう。任せたよ。ちょっと苦しいわよ。いいわよ、ジュナ。貴族として協力頼む。シーカー、癒しの力よ。助かった。負けるか。
約しよう。俺の力も使え。とどろけ。旅人の探知、力を一つに。見よ、我々の結束を。やろう。このまま続け。歌姫の華麗な舞台、大技いくわよ。燃えなさい。今の俺はやるぞ。王者の力、この身に宿れ。こいつで。ありがとう。ありがとう。すまない。落ち着いていこう。力を貸して。いや、王者の魂をここに。イカズチよ。悪くない手応えだ。力がついた感じがする。なんとかなったな。もう怪物全然いるじゃん。フォーデンの話嘘じゃん。騙された。騙されたのか、それとも人間が予想以上に増えてるということなのか。初めて見たぜ、お前らが本気でやり合うとこ。魔導機なしの魔法、人間殺しの力か。てかジュナさん、使えたのかよ。まあ、狩りに習ったってとこね。知ってるでしょ、そういうの得意なの。けど、今日のはあんたたちも協力してくれたおかげよ。ありがとう。当然っすよ。ビデリオも。別に、生き残るために必要なことしただけっすよ。待て、おかしいぞ。水音が中からも聞こえる。うお、喫水が吹け。あっちゃー、浸水してんぞこれ。ちょ、沈むの？冗談でしょ。組み出すぞ。兄弟、お前たち手伝え。はぁ、何命令。くそ、とんだボロ船じゃんか。神王が決する日にまた一日近づく。そうね。